中日ディカーソンを登録抹消、代わって味田に体制を登録とは一体どのようなことなのだろうか。立浪監督がまたまた選手のシャッフルをしているのだが、これは果たして効果があるのだろうか。結果が少し出ないからすぐに2軍に落とすやり方が、選手が思い切ってプレーすることを妨げていることがあるような気がしてならない。中日のアレックス・ディカーソンが野手が7日出場選手登録を抹消された。代わって味田に大正捕手が出場選手登録された。中日のアレックス・ディカーソン愛アディカーソンは7月30日に1軍へ再昇格し、5試合に出場、11打数4安打という成績を残していた。6日の DeNA 戦長良川では3回の第2打席で右肘に倒れ、4回の守備から交代していた。一方、味田には6月21日に1軍に昇格したが出場機会はなく、6月28日に出場選手登録を抹消された。今季2軍で40試合に出場し、打率2割2分4厘67打数15安打。7日はウエスタンリーグソフトバンク戦バンテリンドーム名古屋に8番捕手でフル出場していた。ディカーソンは率は低いけど出塁率314と塁に出られる能力はあって、パワーもあるので惜しい面はある。何気に最小覚悟は5試合で要死球取って、出塁率も5割腰へと結果を出していたりする。下田34歳で怪我も多く、コンディション維持が難しいことや守備も良くはないという部分も考えると難しさもある。なんか使い所によっては重要な打者になる素養はありそうなんだけど、ガーバーが大外れだとしたらディカーソンは小外れくらいかな。元からあまり期待してなかったし、ダメでもチーム戦略に大きな影響があったとは思えない。ホームラン打った時は夢見ましたよ。でも甘くないですね。これに懲りずに来年も必ず外国人のお茶狙ってくださいね。回さなきゃ絶対に当たりません。中米の若者を育成で取ってなんて、ゆけちくさいやり方ではなく、ちゃんと課金しましょう。この時期で2軍に行くということは、来季の契約は良いでしょうね。お疲れ様でした。味谷選手を登録したということは、右の代打で石橋選手を使いたいということでしょうか。どちらにしても期待しています。単純に外野手入れ替えなら上林か赤いあたりかと思ったら、味谷とは驚く。ここ最近は外野やらずに星やってたはずですから、どういう意図の起用になるのか気になりますね。今シーズン限りで退団でしょう。昨年の秋も同様に、わずか1年、助っ人外国人は当たり外れが激しく難しいですね。同じ1年の在籍でもセサルやヘンリーの方がまだ働いたかと思うが、味谷選手が入れ替わって1年、今回の1軍登録の選手間違ってないかと思うが、田中岡林加藤選手の体調の件知っているかどうかで、その人の情報接触具合もわかるな。というかさすがに星登録4人編成は異例だから、基本的に抹消まではいかんけど、緊急事態が起きたと推測すると思うんだが、なんで味谷が上がってきたのかよくわからない。ビシエドはホームラン打っても1軍に上がれないからシーズン終わるまで2軍なんだろうね。今の状態なら中田よりビシエドの方が代打で出てきたら期待できるけどな。外谷氏は岡林、細川、カリステ、板山 1B 石川、中谷 B 田中、山本、板山 SS 村松、リュック、山本 3B 高橋、石川と整ってきたけど、問題はキャッチャー加藤、木下では全く頼りにならないので石橋、山浅かと思いきや味谷なんだ。キャッチャー問題はしばらく続くだろうな。もし4人は意味不明。ディカーソンを下げるなら普通調子の良いビシエドを出るだろ。日ハムみたいに捕手がサブポジできるわけでもないのに、枠の無駄じゃない？それなら9連戦中なんだから中継ぎ増やしたりすればよいのに。ディカーソンは得意のコンディション不良を、そうと信じたい。もし違うんなら意味がわからん。前日5番スタメンで使っておいて2打席凡退したから交代時の日に軍。まあどっちにせよ全く助っ人にはなっていない。ディカーソンは得意のコンディション不良を、そうと信じたい。もし違うんなら意味がわからん。前日5番スタメンで使っておいて2打席凡退したから交代時の日に軍。まあどっちにせよ全く助っ人にはなっていない。面白いことするね。素人じゃ監督の意図はわからないね。きっと深い資料があるのでしょうね。まあ福永もカリステも外野は守れるから外野の補充はいらないということでしょうか。それでも星4人もいる。あげるなら浅見じゃない？なんかもう今日はバンテリンでファームの試合だったから、立浪監督が見て味谷使ってみようとかその場で決めたんじゃないか。外野の外国人下げて若手の星を見るのは珍しい。星が必要ってこと？ほんといつも不思議。2軍では上林が2割7分打ってるんだけどな。バンテリンでホームラン打てるし守備の走塁もいいし、なんで昇格できないんだろう。ディカーソンは戦力への判断できるほどの使い方をしてきたのか。こんな使い方では中日が嫌になって日ハムへ行ったい。
マルティネス同様の使いだ。もう嫌になっているかも。ディカーソンは、もう来季は契約しないと思います。もっと打てる外国人探してください。個人的にはロッテに行った佐藤取ってほしかった。代わりになぜビシエドをあげないの？今日もバンテリンでホームラン打って上向きなのに、いい加減に好き嫌いで選手を使わないでいただきたい。まあそんな監督とも今季限りだからいいけど、もし4人はよくわかりませんが、あげるならダイソーの樋口か内野の UT の石垣、右の代打にビシエドあたりかと思いますが、何か内部事情ですかね。加藤匠美と岡林と田中が練習に参加してないらしい。加藤が試合に出れないとしたら星が1人減るから味谷を登録したと思われる。加藤匠美と岡林と田中が練習に参加してないらしい。加藤が試合に出れないとしたら星が1人減るから味谷を登録したと思われる。リカーソン故障じゃなければ代打とかでもいいのにな。味谷は期待の若手だけども、星これで4人よくわからない入れ替えだよね。4回の攻撃後に退いた漢字故障かなとは思うが、故障だったらまたかという印象。このままだと今シーズン限りかな。怪我がちで打撃も穴が多く、ポジションも限られる35歳。ちょっと契約を延長する理由が見当たらないかな。本当に意味がわからない。ディカーソン下げたなら迂回を何故あげないの？味谷だって先発マスクなさそうだし、ベンチで買い殺し。本当に立浪よ、いち早く片岡と一緒に退陣してくれ。ディカーソン怪我でしたか？じゃなければ無理ということですね。確かマリオが好きだったか、見限りましたね。特に石橋を使っていないのに、なぜに味谷なのか、よく帰らん。あげたらちゃんと使ってほしいな。大島4人 W、損で2割のアレックス、味谷も打ってくれりゃ良いということを、よくわからない味谷の昇格。明日には木下か石橋を落とすんかね。石江戸はダンプとしてあげないのな。立浪さんの嫌いな選手の使いは見てて悲しくなってくる。味谷がダメとかではなく、意図は何なんだろうか。星4人体制、石橋をどんどん代打起用するためか、それくらいしか想像できんが、なんで味谷？選手起用が全く理解できん。それなら迂回化の方が夢がある。早く再開に定着して立浪、片岡を首にせい。楽しみはそれだけだ。マジで意味わからん。あげるのはビシエドか上林だろ。得点に結びつく打者にしないとマジで A クラスすらいけない。開幕前はディカーソン、左打ちの中軸打者として期待してたけどな。お疲れ様でした。理科は想定内。味谷は何のために？どんぐりのせ比べみたいな。星4人ってもっと代わりの選手いるだろ。おやしか。味谷あげたんは驚きやな。良いこととは思う。ただ起用したらな、何の意味もないんやから使ったってくれ。とりあえずもうこの年齢の助っ人はいらないよ。西江戸ぐらい長くできる助っ人頼むわ。まあ無理よね。結局得点圏は1安打止まりか。自分の誕生日に1本打ってたよね。もう2ヶ月以上前の話。この騎士官なんだろうと思ってたらアルモンテだわ。ちょっと打ち出すといなくなる。契約上で一旦上げて打席消化したからお疲れ様ってことなのかい？キャッチャー4人登録？ビシエドか上林かと思ったよ。ドラゴンズの工事って素人にはわからない。深い意味があることが多いな。本当にわからん。星4人も1軍にしてどうすんだよ。ダメなみ。あげるならビシエド、上林だろ。ベンチ入り星4人ってただでさえ代々ないのに。立浪さん、キャッチャー4人になるよ。鵜飼くんと間違えてない？大丈夫ですか？一瞬だけ活躍しただけの助っ人でした。さようなら。ディカーソンやれそうな感じあるんだけどね。なんで落とすかな。で、ビシエドって2軍成績はどんなん？マジで立浪の襟好みで嫌われてる部類なん？ディカーソン抹消で味谷一軍って謎すぎる。